上野隆博。さあ A グループ続いてくるのはゼッケン78番です。チームベルテックスバリンの RC レクサス RC、 本当に出来たてまだトカチでデビューしてからこの恵比寿では悩んでいます。まだまだセッティングが取れていない、そしてパーツの方も非常に苦しい状態で臨んでいる。しかし昨日もいいところまでは来ました。今日はその中でもなんとかおーずーっとさらに角度をつけて、おここ勝負通過して殴り込めるか。まだちょっとインガー巻き込んでった、ちょっとそのままミドルアウトに踏み込んで回っていければよかったんですが、ちょっと中に巻き込んでったものの、さあチームベルテックスバリのレクサス RC、 どういった2本目、さらなる走り、さらなる得点狙っていきたい。先ほどなかなかいい飛び出し、はい、本当に日増しに良くなっていくこのレクサス RC が、さあちょっとジャンプして着地して振られ、あーここもギリギリかな、ゾーン不通過かな、ギリギリのところバンパーが長いだけに通過したかどうかというところ、そのままフィニッシュ。